どうも皆さんおはようございます。いぶし銀の男を目指している高慢芸人ゆうすけです。お願いします。今回は、お客さんのエアコンを取り替えさせていただきました。冷房が効きにくくなったとご相談を受けました。はい、これが室外機ですね。これを新しいエアコンに取り替えさせていただいて、快適に過ごせるようになりました。また室外機も交換させていただいたんですけども、載せる課題も一緒に交換しました。で、これ外部のベランダが段差があるところでしたので、課題も段差解消ができる課題を選びました。もし気になった方は気軽にご相談してくださいね。それでは今週もご安全にいってらっしゃい。